秋が訪れ、少し肌寒くなってきた。もうじき冬が来る。今日訪れたこの場所も、きっと次の季節にはまた違う色をしているのだろう。四季のある日本。季節によって見える景色が変わっていく。そんな素敵な四季を持つ日本で、今日も野遊びをしようと思う。そうだ。今日は日本を感じる料理にしよう。Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot and days of old lang syne? 本日訪れたキャンプ場は長野県にある白樺高原キャンプ場。名古屋から2時間くらいで着くキャンプ場だ。ここは今年の夏に訪れ、夏を堪能したキャンプ場。気がつけばもう10月末。あんなに暑かった場所が今じゃ少し肌寒い。同じ場所のはずなのに、季節が変わると違う顔を見せる。四季を感じるにはキャンプがもってこいなのではないだろうか。少し肌寒くなったこの季節は焚き火が恋しくなる。今回は和を感じる焚き火台をいただいた。スモアから出ている焚き火台。現在幕開けにて予約販売をされている伝統柄を基調とした焚き火台。合計で10種類ものデザインがあり、今回は四つ葉の L サイズ、正解派の M サイズを使って和食を楽しんでみる。焚き火の火が美しく彩られ、身も心も温まる。
焚き火をいじりながら料理ができるのを待つ。この時間、嫌いじゃない。うわ。日本に生まれてよかった。よいしょ。幸せ。いい夜だった。おやすみなさい。
幸せ。帰るか。はい、この動画はここまで。この動画が面白いと思った方はグッドボタン、高評価よろしくお願いいたします。またチャンネル登録もよろしくお願いいたします。 Twitter、Instagram やってますんで、ぜひそちらもチェックしてみてください。それとブリンクという写真映像授業もやってますんで、そちらもぜひチェックしてみてください。次回の動画は今回のキャンプ動画ができるまでを一本にまとめてお届けしようと思います。どのようにして動画が作られているのか、こだわったシーンはどこなのかを解説したいと思いますので、そちらもぜひチェックしてみてください。それでは次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。